失敗するのって怖いことじゃないんですよ。失敗を知らない方がよっぽど怖いことなんですよ。大人な女性にどうやればなれるか。もうね、私は振り絞って演じてるだけで、全然ダメなんですよ。なんか大人になるって怖いことが増えてくなって思って、私20歳から毎年お休みをもらうとホームステイしたりとかして、一人で海外旅行とか行ったりとかして、何も怖いものがなかったんですね。今思えば危ない行動してたなって思うことも、その頃は何も感じずに、ただただ刺激的にこう自分の中に取り入れていく感覚だったんですけど、大人の女性か、なんだろう、失敗するのって怖いことじゃないんですよ。失敗を知らない方がよっぽど怖いことなんですよ。なので、たくさん失敗して、たくさんの自分の感情を知って、たくさん自分をこう感じてあげて、関わっていく自分を育んでほしいなっていうふうに思っています。